アイテム番号 SCP-190JP オブジェクトクラスユークリッド特別収容プロトコル SCP-190JP の周囲にはサイト81が設置され SCP-190JP は外観を電波塔に偽装した鉄筋コンクリートの塔内の縦16メートル横6メートル奥行き8メートルの収容室に収容されます。収容室の壁面及び内装は内部の音を遮断する構造とし、死角のないように監視カメラが配置されます。土砂、その他のオブジェクトが落下によって損傷することを防ぐために収容室中段にはネット、底面には緩衝材が設置されます。塔に隣接する管理施設にはオブジェクトの出現に備えて研究員及び回収を担当する D クラス職員が常時配置されます。オブジェクトは発生後直ちに回収され研究員が分析を行い、異常性のない物品は1年の保存期間が過ぎれば破棄し、SCP-190JP1 以外の生体は疫学的検査を経てから各々を必要に応じた容器に隔離し、それまでに生存していれば3ヶ月後に終了して焼却処分されます。異常な性質を示す物品が出現した場合は回収の後、詳細に記録を行い、オブジェクトとしての分類を受けた後に適切に収容される必要があります。SCP-190JP1 が出現した際はセキュリティ要員により拘束し、直ちに各検査を行って異常性の有無を確認することになっています。その後、可能であれば尋問を行ってから、標準人型収容房に収容します。説明。SCP-190JP は三重県、市内の山中に存在する音のみの存在であり、滝が流れ落ちるような水音として知覚されます。音の大きさは最大でも90デシベル程度で、周辺地域の雨量の高によりこの数値は微妙に前後します。水音に異常な特性は今のところ確認されていません。この音の始点は地表から12メートル上の空中で、終点は地表の 1.6 メートル下の地中でした。終点については主塔の建設時に掘り下げられ、収容室内に露出させています。また SCP-190JP の始点を中心とした直径3メートルの範囲には不定期に最大 500kg 程度の土砂や、生体を含む複数の物品が出現する場合があります。この出現イベントは2から3年間隔で発生しますが、戦術の水音とは直接の相関性はなく、出現イベント中も水音は止まりませんし、音量を変えずに継続します。出現イベントを出現地点に物を置くことで妨害しようとすると、それがどのような素材であれ、物品の出現範囲を塞ぐように置いた構造物の部材がすべて1センチ角ほどのチップに分解されて妨害に失敗します。一度、始点から終点までの間を今のような中空ではないコンクリートの塔で覆い、イベントを妨害しようという試みがありましたが、イベント時に塔全体が分解して失敗に終わりました。現状ではイベントの妨害は不可能であると考えられています。出現する土砂のすべては、それに含まれる植物の痕跡の調査によって、北アメリカ、グレートプレーンズ北部の湿地帯の氷土由来であることが確認されています。イベント時には人間も出現する場合があり、これらは SCP-190JP1 として指定されています。SCP-190JP1 は性別、人種、文化、年齢に統一性のない人間、であり、SCP-190JP が収容下に入ってから4例が確認されています。SCP-190JP1C の証言の分析から、これら4例は過去に起きた何らかの生贄を伴う儀式の犠牲者が未知の手段によりテレポートされてきたものではないかという仮説が財団の民族学者によって提示されています。SCP-190JP1 たちの証言を検証した結果、少なくとも SCP-190JP1C は犠牲者本人ではなく、他の SCP-190JP1 も本人ではない可能性が高いことが判明しました。詳しくはホイニを参照してください。SCP-190JP は山向かいの集落である、の住人たちによって、雨、
水に関連する民間信仰の聖地あるいは祭祀場として維持、管理されており、SCP-190-JP-1 を古くからコミュニティに迎え入れていたことが元住民からの聞き取りで明らかになっています。しかし、がダム建設のために水没し住民がチリジリになったことで1900年頃には管理されなくなっていたようです。そして SCP-190-JP が放置された結果として、物品、土砂が堆積し小山となり、その下には、タイの SCP-190-JP-1 と見られる追死体が渦漏れていました。それを民間人が目撃し、不法投棄として通報したのを財団が傍受しました。その後の財団による調査で特異性が認められたことから、SCP-190-JP は財団の収容下に入りました。所在の確認された、の元住人、通報を行った民間人には A クラス記憶処理が施されましたが、未収容の SCP-190-JP-1 やその混血、処理に漏れた、の元住人が相当数存在するものと思われるため、これらに対する適切な処置が進められています。以下は出現イベント後に発見された物品の中でも顕著な異常性を示したものの目録です。出現日時。1900年8月日。目の粗い麻袋に入った稲種。育てると米の原種の8倍もの収穫効率を得られ、現代の改良後の品種に匹敵する栄養価がある。アノーマラスアイテムにして、収容外に出た場合の、他のイネ科植物に対する遺伝子汚染の懸念から3粒のサンプル以外は焼却処分。出現日時。1900年9月日。目の鰓に似た外見で直径 30cm の赤い球体。傷つけることができない。水に入れると、徐々に人間にとって有害な物質を除去する。3日で600トンの水を浄化できると推定される。SCP-JP にして、出現日時。1900年6月日。3kg ほどの白いスポンジ状の柔らかい塊。分析の結果、海面の仲間の新種の死骸だった。甘い香りがし、食べたいという弱い欲求を催させる。試験的に D クラスに接触させると消化器を中心に内臓機能が改善された。アノーマラスアイテムにして、残り 300g ほど。出現日時。2000年6月日。黒っぽい花崗岩製の石棒。手に持つと極度の性的興奮を覚え、削除済み。SCP-JP にして、以下は、SCP-190-JP-1 のリストです。出現例。SCP-190-JP-1-A。1900年6月日。財団収容下での最初の SCP-190-JP-1 出現例。20代後半と見られるコーカソイド女性。簡素な衣類を身につけており全身が濡れていた。M.H. を自称している。初期にいたかドイツ語話者で。知識は元の居住地であると主張するドイツのケルン氏のものに限定される。出現例。SCP-190-JP-1B。1900年7月日。年少のモンゴロイド女性。出現時。白い関東糸カワセミ。貝からなる首飾りを身につけていた。不明な言語を話すが。現代のケクチマヤ語と近縁の言語と推定される。出現例。SCP-190-JP-1C。2000年9月日。壮年のマレー人男性。現代的服装をしている。所持品はなし。出現直後に英語で自分はマレーシア人の H.G. であると自称した。出現イベントを。財団による拉致であると認識している。
出現例 SCP-190-JP-1-B 2000年10月日青年のコーカソイド男性出現時は極度の興奮状態で全裸であった当初は職員からの英語での問いかけにわずかに反応したが30分ほどで極度の緊張状態に陥り会話が不能となった。ポイ1以下は各対象のインタビューログです。英語による意思疎通が可能な場合は、高宮上級研究員が単独でインタビューを行っています。SCP-190-JP-1-A については同時通訳者を使い、SCP-190-JP-1-B とは日本語でインタビューを行いました。可読性のため、内容はすべて日本語で記載しています。対象、SCP-190-JP-1-A。インタビュアー、高宮上級研究員。附記、本インタビューは対象の背景の調査が目的。これは収容後3ヶ月経過後に実施した。対象は職員に対して概ね協力的である。録音開始、1900年、月、日。高宮上級研究員ごきげんよう。SCP-190-JP-1-A。その後はいかがですか ?SCP-190-JP-1-A なんというか、今までと比べたらお姫様みたいな境遇だから満足はしてるけど。高宮上級研究員それは結構ですね。では、あなたが役人に捕獲されてからの話をもう一度聞きたいのですが。SCP-190-JP-1-A-R、またその話。馬頭、の A 派のせいでケルン司教長の、馬頭、どもが来やがったのよ。私が黒魔術を使ってるってね。高宮上級研究員は、黒魔術ですか。SCP-190-JP-1-A 見当違い。というか A 派が私をはめたのよ。あれの旦那と話してるのを見られて。SCP-190-JP-1-A 私がやってるのはただの占いよ。嵐や火事を起こせるなんて。なんでそんな恐ろしいことを。高宮上級研究員すみません。本筋に戻っていただきたいんですが。SCP-190-JP-1-A あらごめんなさい。思い出したら興奮しちゃって。でも、私は魔女じゃない。本当よ。高宮上級研究員まあ、本物の魔女なら、いや、やめておきましょう。では続けてください。SCP-190-JP-1-A 運。私の母も私が小さな頃に魔女として捕まって、役人の責めでありもしないことを白状してさ。SCP-190-JP-1-A 同じことが私にも起こったのよ。あそこの毛まで剃られて、指を万引きで締められて。高宮上級研究員。SCP-190-JP-1-A 挙句の果てに川で水攻めさ。魔女でなければ沈み続け。魔女なら浮かんでくる。どちらにしろ。死ぬには変わりないのよ。溺れるか。火で焼かれてね。SCP-190-JP-1-A 私は、溺れる方だったわ。高宮上級研究員では、あなたはなぜ生きているのでしょうね。SCP-190-JP-1-A、よくわからないけど、私が溺れててもう死ぬってなった時に、来たのよ、黒い、何が。高宮上級研究員何、とは、SCP-190-JP-1-A どうしても、言わなきゃダメなの?高宮上級研究員お願いします。SCP-190-JP-1-A ハー、ニータかドイツ語での男性器の俗語、よ。高宮上級研究員ね、男性器の俗語、が来た。翻訳は間違ってませんか?いや、それはどういう。SCP-190-JP-1-A ほんとよ。真っ黒で、子供の腕みたいに太くて。それが私の腕に巻きついて引っ張ったの。それから目の前が真っ暗になって。高宮上級研究員 A と、それからは、
SCP-190-JP1。 A 気がついたら暗くて濡れた小部屋みたいなところにいたのよ。それからまた手をつかまれて急に空を飛んでるような感じになって、ここに。高宮上級研究員小部屋について詳しくお願いします。SCP-190-JP1。 A あまり覚えてないんだけど、石壁で、ぬるぬるして、ギリギリ座れるかどうかの広さだった。このぐらいしか。高宮上級研究員、ありがとうございます。では今日のインタビューは終了します。録音終了。対象、SCP-190-JP1B。インタビュアー、高宮上級研究員。付記、インタビューは装飾品の分析による。SCP-190-JP1B の起源はマヤ文明古典期後期である。という、博士の仮説を検証することが目的で実施されました。この記録は SCP-190-JP1B が高宮上級研究員から1年3ヶ月の日本語教育を受けた後、収容棒内で行われました。録音開始、1900年9月日。高宮上級研究員こんにちは。SCP-190-JP1B。これから前に話した神様についてお話ししたいんだけど。SCP-190-JP1B、 はい。ちょっと説明するの難しいですけど。高宮上級研究員、ああ、気にしなくても大丈夫ですよ。後で検証、勉強してわかるようにするから。SCP-190-JP1B わかりました。私、白くてツルツルの石の町に住んでいました。SCP-190-JP1B それで、雨が足りないと王様が神様に雨を降らせてくださいとお願いします。人とか、虎さん一を石のお山の上で殺します。高宮上級研究員それは前のインタビューでも教えてくれましたね。それで、今日はあなたがお山の上に行った時の話を聞きたいんだけど。SCP-190-JP1B。 ここで SCP-190-JP1B の声が上ずり始める。はい。高宮上級研究員落ち着いてちょうだい。ほら、私の目を見て、目をそらしちゃダメ。それで、ゆっくり息をして、そう。ここで、対象を落ち着かせるために5分間の小休止が取られる。高宮上級研究員もう大丈夫かしら？もしダメなら、また明日でも大丈夫よ。SCP-190-JP1B、大丈夫です。高宮上級研究員、では、お願いします。ゆっくりで結構ですからね。SCP-190-JP1B、みんなの家の下の飲む水がなくなりそうになって、イライラしてました。SCP-190-JP1B だから王様が虎さんを殺したりそれで、王様の、削除済み、をちょと切って血をあげたんだけど、それでも雨が降らなかったです。高宮上級研究員それであなたがお山の上に行ったんですね。SCP-190-JP1B、 はい。捕まえた敵の王様の、削除済み、と私の、削除済み、を神様にあげれば、雨を降らせてくれるってお父さんが言いました。高宮上級研究員、続けてください。SCP-190-JP1B それでお父さんとお酒を飲んだ後、階段を登ってお山の一番上に行って、石の上に寝ました。SCP-190-JP1B それで王様が来て、隣に寝てた敵の王様の、削除済み、を変な形の包丁で切って殺しました。すぐに王様が私も殺そうとしました。高宮上級研究員それで、何があったんですか？ SCP-190-JP1B、 はい。私も刺されて、痛く鉄血が出て、死んじゃった。でもそう思ったら、誰かに手をすごく強く引っ張られて狭くて暗いところに入れられました。SCP-190-JP1B その後、
神様が来て体を投げられました。私は森の上、海の上を飛んでこっちに来ました。高宮上級研究員、あなたは刺されたの？でもあなたに傷はなかったじゃない。それに、どうして神様があなたを引っ張ったと思ったの？ SCP-190-JP-1B 傷、わからない、です。でも、神様は見たからわかりました。高宮上級研究員、神様はどんな姿をしているのですか？ SCP-190-JP-1B ヘビさんです。少ししか見てないけど、黒い大きなヘビさんの神様が尻尾で掴んで投げた、と思います。高宮上級研究員、わかりました。今日のインタビューは以上です。録音終了。ウーム。降雨量の減少と放血儀礼。神殿ピラミッドでの生贄を用いた祭祀というのを考え合わせると、古典気候期というより特徴的には終末期が近いように思える。ともなると儀式の記録がどこかにあるやもしれん。中米にあるマヤ関係の専門家のいるサイトに問い合わせてみるか。博士。対象、SCP-190-JP-1C。インタビュアー、高宮上級研究員。吹き。このインタビューは収容の1ヶ月後に実施されました。これは対象の背景の調査が目的でした。対象は非協力的態度ですが、財団職員や施設の規模を見て萎縮しており、要請には大抵応じます。録音開始、2000年10月日。SCP-190-JP-1C 今日は一体何のようだ？また、血を取るのか？おかげであれから貧血気味で。高宮上級研究員、ご心配なく。あなたは今健康そのものですよ。ではお話を伺いましょうか。SCP-190-JP-1C いけすかねえな。何の話だよ。高宮上級研究員、あなたがここに来る直前の話ですね。SCP-190-JP-1C や、俺が馬頭、見てエナヒッピー野郎にとっ捕まった時の話か。あれは10月末で仕事も忙しかった時で、帰りがえらく遅くなったんだ。SCP-190-JP-1C で、夜道を歩いてたら、頭をごっつい何かでぶん殴られて車に押し込まれたんだよ。おまけに財布やら携帯やら全部取られちまった。高宮上級研究員、目的は金銭でしょうか？ SCP-190-JP-1C、 いや違うね。あいつらはイカれてるのさ。高宮上級研究員、イカれている、とは？ SCP-190-JP-1C、 あいつらは、多分タミル人どもだった。妙地キリンな覆面をしてたからよくは見えなかったが、あいつらの鉛でなんとなくわかった。SCP-190-JP-1C 社にいるマナカ。俺に今日、になれだの、喜べだの、ぐちゃぐちゃとほざきやがったんだよ。体中から葉っぱの匂いをプンプンさせてな。高宮上級研究員、その後は？ SCP-190-JP-1C どうしたもこうしたも、何時間も車で走って誰もいないような沼地に連れてこられたんだよ。SCP-190-JP-1C それから沼に向かってひざまずかされて、首を、いや。高宮上級研究員、どうしたんです？ SCP-190-JP-1C そんなわけはないんだが、首元をバッサリナイフで切られたと思うんだ。血でシャツがびしゃびしゃになって。高宮上級研究員、SCP-190-JP-1C だが現に俺はこうしてピンピンしてるし、幻覚を見てたんだろうな。いつの間にか変な薬でも打たれてたのかもしれん。その後気が遠くなった。高宮上級研究員、役、そうかもしれませんね。それで何か、その後に見ましたか？ SCP-190-JP-1C 気が遠くなったって言っただろう。で、気を失ってる間にお前らにここに連れてこられた。以上だな。高宮上級研究員、それは事実と異なりますね。それはともかく、本当に何も見ていないのですか？
SCP-190JP-1C、 いやまあ、夢みたいなものなら見たが。高宮上級研究員、それを詳しく教えてください。SCP-190JP-1C。 俺がなんか暗いところにいて、ぼーっと突っ立てってるんだよ。そしたら、ぼんやり光る何かが近づいてくるんだ。SCP-190JP-1C なんだと思って見てたら、ツヤツヤした黒い石の柱が浮いてるみたいな動きでこっちに来たんだよ。で、俺もそれに近づいて。SCP-190JP-1C は30秒間沈黙。高宮上級研究員、どうしましたか？ SCP-190JP-1C、 いやこれ、夢の話だぞ。そんなに聞きたいのか？高宮上級研究員ね、ぜひに。SCP-190JP-1C。 柱の真ん中あたりがばっくり割れて、濡れた紐みたいなものが飛び出してきたんだ、と思う。それで俺に紐が巻きついて、すごい勢いで柱の中に引っ張り込まれた。それ以上は覚えてない。高宮上級研究員、今日はここまでにしましょう。録音終了。ホイニ2000年10月日に SCP-190JP-1B の収容棒の照明に使われていた蛍光灯が不明な原因で故障し、興奮した SCP-190JP-1B が棒内で暴れたためセキュリティ要員がこれを制圧し、木村次席研究員が SCP-190JP-1B に鎮静剤を投与しました。そして、直ちに収容棒の蛍光灯が交換されることになりましたが、そもそも蛍光灯は故障していませんでした。しかし、当時の監視映像には、確かに蛍光灯が破裂する様子が記録されていました。SCP-190JP-1B はそれまで統合失調症の緊張病型のような症状を呈しており、高い位置にあるケース内の蛍光灯を割ることも、ましてや交換することなど到底できない状態であり、そのような行動も監視映像には残されていません。直ちに SCP-190JP-1B は保安型の収容室へ移され、この現象の原因を突き止めるために精密検査が行われました。その過程で、SCP-190JP-1B の遺伝子パターンは、削除済みのパターンとよく似たものとなっていることが判明しました。しかし、これは収容当初の SCP-190JP-1B の遺伝子検査の結果と全く矛盾するものです。今のところ、他の SCP-190JP-1 には SCP-190JP-1B の示した変化は確認されていません。以下は、この検査結果を受けて、博士のチームがサイト管理者に提出した報告書の写しです。現在、報告書内で、博士の示した見解が財団内での SCP-190JP の収容指針に大きく影響を与えているため、財団職員一般にこの報告書が公開されています。SCP-190JP-1 報告書。サイト、81、管理者宛て。報告者、博士。各 SCP-190JP-1 の証言の裏付けを取るために検証作業が行われてきましたが、結果から申し上げますと、唯一存在を確認できた SCP-190JP-1C の自称する H、G、氏は、マレーシアの宗教団体によって2000年10月日に殺害されていました。この事件の後、団体の指導者の自白によって殺害現場の沼がすぐに調べられ、頸部を刃物で傷つけられた H、G の遺体が発見されました。また、この遺体と H、G 氏の自宅に残っていた毛髪の DNA が一致しており、間違いなくこの遺体が本人のものであることが確認されています。そして、SCP-190JP-1C とマレーシアの司法当局から回収したこれらの DNA は全く一致しませんでした。ですが、H、G
市の外見的特徴は SCP-190-JP-1C と酷似しています。こうしたことを勘案するに我々の、SCP-190-JP は儀式殺人の犠牲者を SCP-190-JP のところまでテレポートさせる。という仮説は全くの見当違いであった恐れがあります。では、SCP-190-JP は様々なオブジェクトや人間を何の目的で出現させているのでしょうか？そして、どうやってそれを行っているのか？ SCP-190-JP1 たちの証言を信用するなら、例の黒い何かが深く関わっているのは間違いありませんが、SCP-190-JP1 の起源が何なのか、本当に人間なのかさえ不明となった今、SCP-190-JP1 の証言に頼らない検証方法が模索されなくてはならないでしょう。彼らが嘘を言っていないのは自白剤や、を使った尋問でほぼ確定しています。ですが、黒い何か、についての証言を含め、それが我々もよく利用する植え付けられた記憶だったとしたら？そして問題は、SCP-190-JP が収容外にあった期間に発生した未収容の SCP-190-JP1 と、の元住人との混血たちです。これは概算で、人、以上は存在すると見られ、その子孫たちによって今なおその数は増加し続けています。彼らに SCP-190-JP1E のような異常は見られませんが、検査結果を考慮すると SCP-190-JP が何らかの害を持って SCP-190-JP1 を人間社会に放っている危険性も考えなければなりません。もしかすると、餌として有用な物品をばらまき、SCP-190-JP1 と周辺住民との交配を促していたのではとさえ思えます。私はこれを現在進行型の収容違反であると改めて強調します。これ以上の SCP-190-JP1 の拡散は阻止されなければなりません。現在収容外にある全ての対象の不認可処置を含めた断固とした処置が必要であると、上記の通り報告いたします。君の指摘している通り、SCP-190-JP1 及びその遺伝的影響を受けている日本人は相当数存在していて、対処が必要なのは確かなことだ。しかし、それらに対する大規模な、断種、がその最適な対処であると拙速に判断すべきではない。所在が確認されている SCP-190-JP1 については不妊処置も検討するべきだと考えるが、しかし、それ以外についてはこれからの SCP-190-JP の容態をより詳細に観察して、今後の対応を決定するべきだろう。ついては、本件は財団日本支部理事会に付託し、彼らの決定を待つこととする。サイト、81、管理者。